今から56年前の1936年、一人のアジア人ドライバーがモナコグランプリライトカーレースで優勝した。エキゾチックで垢抜けした青年、名前はプリンス・ビラ。今の大国、当時シャムと呼ばれた国の王家の子息であった。幼くしてイギリスに留学しレースを知る。抜群の運動神経で戦前20勝をマーク。ワールドチャンピオンシップが始まるとマセラッティアジア人初の F1 ドライバー誕生。美術とスポーツを愛したビラは晩年タイに暮らしたが、85年ロンドンの地下鉄駅で急死。71歳の生涯を閉じた。きらめく太陽、紺碧の空と海。モナコはゴージャスな地中海の宝石。今から63年も昔、モナコ自動車クラブのアントニー・ノジェの発案で狭い街を回るモナコグランプリは始まりました。1929年昭和4年のこと。記念すべき第1回には8カ国19人のドライバーが参加。以来モナコはグランプリとともに歩んでいきました。しかし1938年から大戦のため中断。10年後の1948年満を持して再開されます。この時期に F1 という統一した企画が生まれ、やがてワールドチャンピオンシップという形に発展していくのでした。この年の優勝は後に初代ワールドチャンピオンとなるジュゼッペ・ファリーナ。モナコグランプリの格式は高く、太鼓をはじめ王室一家が臨席されます。世界一優雅なレースと言われるゆえんです。その華やかさに一層の花を添えたのがレーニエ大公とハリウッド女優グレース・ケリーとの結婚でした。グレース・ケリーはフィラデルフィアの名家に生まれ、54年喝采でアカデミー主演女優賞、輝くばかりの美しさを持つ王妃が誕生しました。王妃はモナコを愛し、人々は彼女を愛しました。バラが好きで街中を花で飾りました。モナコは社交界の中心となったのです。しかし王妃は82年不慮の事故でこの世を去ってしまいます。人々の心に彼女の思い出は今も残っています。その後もモナコグランプリの人気は衰えることはなく、モナコはグランプリの代名詞となりました。ここで勝つことはドライバーにとって最高の栄誉。グラハム・ヒル、イギリスの貧しい家に生まれ苦労の末レーサーとなった彼は、ここで史上最高5回の優勝を果たしました。ミスターモナコ、ヒルは英雄となり
貴族と同等の地位で社交界に迎えられました。70年代80年代マシンは急速に進歩しました。3000回に及ぶシフトチェンジ、高度なテクニックが要求されるモナコ。ここでの優勝は3つのグランプリに勝つことに等しいと言われます。時代は巡り、新しいヒーロー生まれました。87年アイルトン・セナ、モナコ初優勝。天才セナ時代の始まりです。セナはモナコで圧倒的に強く、ここ5年で4勝、グラハムヒルの記録に迫っています。歴史と伝統、華麗な現代絵巻、優雅にして過酷な戦いの場を制するのは一体誰か。92年モナコグランプリ50回大会の幕が開きます。それではこのメモリアルレース、今回の放送席の解説をご紹介したいと思います。前回のスタンドからコメンタリーブースに戻ってきてくれました今宮純さんです。よろしくお願いします。帰ってきました。はい、冒頭からですね、モナコグランプリの歴史をご覧いただきたいんですが、はい、まあ伝統と格式というのをね。そうですね、モナコグランプリには本当にたくさんのモナコ伝説があるわけですね。はい、今ご覧になった非常に珍しい記録映像の中で、伝説のグレートドライバーたちが元気にこのモナコの道を走っていましたね。はい、なんかタイムマシンに乗って昔から今へちょうどF1 グランプリ60年以上の逆にタイムトラベルをしてきた、そんな感じがしましたね。はい、何かコースを見てましてもね、今とほとんど変わらないという感じがしましたね。そうですね、テレビご覧の方もそう思った方多いと思うんですけれども、63年前の第1回大会のウィナー、これは偶然なんですが今年の F15 連勝中のウィリアムズと同じ名前のウィリアムズというイギリス人ドライバーだったんですね。名車ブガッティを平均80キロ以上の当時としては強烈なスピードで突っ走ったわけです。はい、今日は第50回一番新しいモナコ伝説がこれから作られようとしています。はい、モナコといえばパーティーということでございましてね、昼と夜ですよね。レーシングスーツよく似合う F1 ドライバーたちはタキシードもよく似合いますね。はい、これは丸ボロのパーティーなんですけれども、木金土日と毎晩パーティーナイトが続いていきます。今日もレースが終わった後ロイヤルパーティーが行われるんですが、そのセンターテーブルにはですね優勝者が招かれる、これもモナコの伝統なんですね。はい、さあそして鈴木亜久里選手も決まってます。そしてセナとその隣にアラン・プロストという位置取りになりました。さあ夜の華やかなパーティーから一変しましてワンラップの熱き戦い、予選2日目の模様です。なんといってもアレジのアグレッシブな走りが目立ちました。最高に面白い予選でしたよね。はい、本当にモナコ、ここドライバーサーキットとよく言われるんですが、昨日のアレジのこの走りすごいの一言、もうガードレールに触れ合んばかりですよね。もうマシンのメカニズムうんぬんじゃなくてアレジの腕前ホットラップでしたよね。思わずやったぜガッツポーズ、もう本当にアレジの気持ちがこっちにも伝わりますね。はい、1分20秒895、2列目の位置を手にしたアレジであります。さて一方のマクラーレン勢ですが攻めてはいたんですけれども2人ともスピン。セナクリアラップを取る、それがモナコのポイントなんですけれども、ここまでうまくいったんですよね。ところがミラボでスピン、ベルガーはここ最終コーナーでスピン。結果的にセナ3位ベルガー5位、やるだけやったんですがもう一つ及ばなかったわけですね。結局ナイジェル・マンセルが1分19秒495、去年のセナのタイムを破るレコードラップで今シーズンここまで全てポールシッターとなっています。さあそれではアレジ、セナ、マンセル、この3人のインタビューをお聞きいただきましょう。Anyway, I will try to win because I finished one time second, one time third, and now I would like to try the first position on the podium. Okay. Sure, I was trying very, very hard. And about Mirabeau, when I hit the brakes, the car slid off the rear. I lost a little bit of control and I couldn't recover, so I touched the rear wing on the Armco, so I damaged my race car. I think when you try too hard, you are exposing yourselves to accidents. But I think we did well under the circumstances. Well, this lap was a fantastic lap, and I'm very, very happy because I didn't have any traffic on this particular lap. It was a great lap. The team has done a fantastic job, and as you know, here in Monaco, it's very, very important to be on pole position. So I'm very tired now, but I'm very happy.
勝利へのパスポート、ポールポジションを得たマンセルのコメントでしたが、そのマンセルのグリッドに津川哲夫さんが言ってくれてます。津川さん、はい、津川です。よろしくどうぞ。今僕はポールポジションマンセルのグリッドに立っています。はい。ですね、マンセルやっぱりちょっと緊張してますね。ああ、そうですか。はい。やはりここで、一度も彼は勝ってないんで、やはりどうしてもここで一度は勝ちたいという意識もあるんでしょうかね。ああ、なるほどね。それに、昨年、もうすでにセナの作った4連勝、今年はもうすでに破っちゃってますしね。やっぱりチャンピオンを目指してこのモナコで勝ちたいという意識が見えるようですね。なるほどね。はい、で今回アクティブサスがですね、いよいよストリートサーキットに初登場ということですけれども、今のウィリアムズのこのセッティングは外見見てどうでしょう。そうですね、大体このサーキットすごい特殊で、やっぱりグリップの欲しいサーキットなんですけどね、ウィリアムズはアクティブサスとそれからトラクションコントロールなどというハイテクでかなりメカニカルグリップを確保しているんで、やはりフロントのターンインなんかを重視するようなセッティングしてますね。ご覧になると分かると思うんですけど、フロントのフラップがお弁当箱みたいなフラップがついてるんですよね。これでフロントを思いっきり押さえて、ターンインを大事にしようとしているでしょう。その点リアウィングは割とこじんまりとした、立ってはいますけど割とこじんまりとした、これがトラクションコントロールやアクティブサスペンションで助けられてる証明みたいなもんですね。そうですか。その点もうマクラーレンはでっかいのつけてますけどね。なるほどね。はい、それではまたこちらのですね、コメンタリーブースの方に上がってきていただいて、レース中はこちらで解説をお願いしたいと思います。はい、わかりました。よろしくどうぞ。はい、どうも。さて鈴木亜久里選手なんですが、このウォームアップの時のクラッシュ、これはびっくりしましたね。皆さん、今朝のフリー走行中、プールベンドの入り口ですけれども、ここでちょっとギアが入らなかったというふうに聞いてますがね、スピン状態のまま後ろからドーンとぶつかってるわけですね。ご覧のように抱えられまして、これから病院へという形だったんですが、なんか左足が痛いというような話を聞いていましたけれども、非常に気になります。その亜久里選手の現在の状況ですが、河合和人さんにリポートしてもらいたいと思います。河合さん。はい、鈴木亜久里選手、すでにですねグリッドで疲れて、もう車を降りているんですけど、ちょっと痛そうなんですが、足の方、左足クラッチワーク大丈夫ですか？多分ね、ちょっと痛いけど、まあやれるとこまでやってみるけど、まあ膝と足の先の方が痛いって言っていたんですけど、膝だけだけど、まあ大丈夫だと思うよ。ちょっと痛いけど、踏むのにちょっと痛いけど、まあ走れないことはないから、頑張るだけ頑張るから期待してます。どうも。昨日も本人は非常に辛いレースになるだろうというふうに言っていましたが、それにまた輪をかけるような、アクシデントになってしまいました。ぜひ最後まで頑張って走り続けてもらいたいと思います。さあそれでは改めてスターティンググリッドをご紹介しましょう。ポールはナイジェル・マンセル、今シーズンここまで全てポールシッター、通算で23回目。パトレーゼも続き、今年4回目のフロントロー独占。2列目にモナコ3連勝中のセナ、元気者アレジ、モナコ初見山シューマッハ6番手、今日33歳のバースデーチェザリスが10番手からのスタートです。ハーバート、ハッキネンとニューマシン107を狩るロータス勢も健闘を見せました。鈴木亜久里は19位から我慢のレース。そしてアンドレア・モーダがついに決勝を走ります。モレの最高峰から。なお片山右京は最後チェーザに逆転されて木曜日の PQ5 位、残念ながら初めての予備予選落ちを経験してしまいました。華やかなホテル、そして海、青い空、そしてガードレールに囲まれた世界一華やかな戦場。26人のドライバーが今一斉にそのコースに解き放たれようとしています。フォーメーションラップが間もなくスタートを切ります。フロントローに並んでいるカーナンバー5番ナイジェル・マンセル、そしてその横には6番のリカルド・パトレーゼ。今その2台からゆっくりと動き始めました。パレードの始まりです。26台がご覧のようにゆっくりと動き始めました。さあそれではこのコースをご紹介しておきましょう。モンテカルロ市街地コース、今年初のストリートサーキットです。1周 3.328km、 これを78ラップします。全長 259.584km の戦いです。低いミュート、3000回に及ぶシフトチェンジ、コースを外れるとガードレールが待ち構えています。
さあそれでは直前の情報を河合さんに入れてもらいたいと思います。河合さん、はい、お願いします。モルビデがですね、フォーメーションラップつけずにですね、今グリッド上で押し掛けということ、マーシャルによる押し掛けが行われてますね。ああ、そうですか。その他はフォーメーションラップきちんと走っていったようです。はい。今気温27度、タイヤストップは考えておりません。はい。ただですね、気になるのが、このモナコの北側の方で雨が降っているということで、雨の心配、今は晴れているんですが、雨の心配を各チームとしています。ああ、そうですか。現在は上空は青空が広がっているんですが、雨の心配もあるという微妙なコンディションということになりました。さあ今宮さん、このレースの見どころですが、やっぱりスタートですよね。スタートですね。はい。ジャン・アレジ、ズバリ、アレジがですね、どれだけスタート1コーナーまで距離は短いんですけれども、どれだけジャンプする、攻めるかですよね。オープニングラップ、ミラーボーとかですね、非常に狭いんですけれども、アレジの動きに注目してほしいですね。はい、そのアレジはパトレーゼの後ろ4番グリッドからのスタートということになります。そしてこのコメンタリーブースに津川さんが戻ってきてくれました。津川さん、マンセルの表情をね間近でご覧になってきましたが、やっぱり硬いですね。セナがね、去年ここで4連勝というね、開幕4連勝という偉業を成し遂げてね、世間がうわーっと騒いだんですけども、マンセルが4連勝5連勝までしてるんですけど、騒いでくれない。やっぱりモナコに勝たなきゃ騒いでもらえないということがあるんでしょうかね。彼はやっぱり相当やっぱり勝ちたいという意思が見えますね。そうですか。やはりドライバーにとって菅さん、モナコっていうのは本当に取りたいレースの一つ。ドライバーズステータスですからね。そうですよね。そういう意味でのあるいはプレッシャーがナイジェル・マンセルにはあるのかもしれない。これまでにどうやら見たことのないような表情をスタート前に浮かべています。さあそしてオンボードカメラ、ご覧のようにシューマッハが映し出されておりますが、ベネトンとそしてフェラーリに搭載されています。ゆっくりゆっくりと今26台のマシンがスターティンググリッドにつこうとしています。 F1 ドライバーとして誰もが手にしたいモナコでのトロフィー。セナは3年連続で優勝しています。一方のマンセルは未だ未勝利。そしてアグレッシブアレジがウォームアップで入念なスタート練習をしていたのが不気味に感じられました。抜きどころの少ないこのモナコ、最初のパッシングポイントはスタート直後の第1コーナーサンデボテであります。さあ後続のマシンも続々とグリッドについてきた。歴史と伝統優雅にして華麗、50回目のメモリアルレースモナコグランプリのスタートであります。レッドシグナル、そしてグリーンに変わった。さあナイジェル・マンセルが好スタートを切った。パトレーズの好スタート、アレジがいった。アレジも素晴らしいスタートを切った。しかしセナがインをついた。2番手に上がったか。アイルトン・セナが2番手に上がったか。セナが2番手、マクラーレン・ホンダ、アイルトン・セナが2番手に上がった。ウィリアムズ・ローの牙城を崩した。アイルトン・セナが2番手、しかしナイジェル・マンセルが先頭。そしてリカルド・パトレーゼが3番手に下がりました。ナイジェル・マンセルが2番手、そしてアレジが4番手です。アイルトン・セナが今宮さん素晴らしいスタートを切りました。やっぱり、本当のねパワーでね、1コーナーまで少しでもなんとかっていうね、セナの今の本当に起死回生のスタートダッシュでしたね。一瞬アレジの方がスタートがいいかなと思って見たんですが、そうですね、やっぱり飛び出しが吹っ飛ばしっていうんですかね、感じでしたよね。いわゆる低速化のホンダパワーでのね08新加速ですよね。そのホンダパワーを見せつけた感じ。さあそして試験でご覧のようにくっつきます。さあアイルトン・セナとそしてナイジェル・マンセルがご覧のようにくっつく場面、本当に久しく見ていないこういった場面でありますが、さあ低速サーキットどんなレースになっていくんでしょうか。まずはスタートの勝負、セナは勝ちました。リカルド・パトレーゼを後方に置き合って、そしてナイジェル・マンセルを追いかける。そして早くもマルティニが早くも止まっています。ピエロ・ルイジ・マルティニが早くも止まっています。カーナンバー22番、ステーションヘアピン曲がり終わってポルティエに向かう下り坂ですね。さあマルティニが早くも戦線離脱。とにかくこのモナコはマンセルが落ち着いちゃうまでに、なんとかセナもっとどんどんね、攻めていきたいですよね。さあしかし今ホームストレートを駆け抜けていきます。オープニングラップはナイジェル・マンセルが取りました。がしかしフロントローから飛び出したウィリアムズの牙城をアイルトン・セナが崩しました。セナが2番手に上がっています。パトレーズ3番手、そしてアレジが4番手、シューマッハ、ベルガー、そしてブランドル・カペリと続いていきます。さあそして鈴木亜久里はどうやら19位で最初の1周を終えました。鈴木亜久里は現在19位であります。さあ本当にとにかくこのナイジェル・マンセルに楽なレースをさせてはいけないアイルトン・セナであります。
津川さんの最初の情報にもありました、津川さん、とにかくこのグランプリにはプレッシャーがかかっている、そういった状態でとにかく後ろから来るのがパトレーゼではなくて、このアイルトン・セナになったという。ですからそのプレッシャーだと思うんですけどね、いいスタートではなかったですね、マンセル。そうですか。やはりホイールスピンを車でかなりホイールスピンをして車を横に向けてましたからね。ですからあれが一瞬の焦りなのかもしれないですね。スタートしてちょっとノーズが横向きましたよね。なるほど、そういったところもどうやらナイジェル・マンセルの気持ちが現れたんでしょうか。だから早くマンセルはね、落ち着き、自分のペースをつかみたいわけですよね。そうですね。そこに、セナがね、どれだけ、プレッシャーをかけられるかなんですが、セナの間が開きましたね。少し開いてきました。さあナイジェル・マンセルとアイルトン・セナの間が少しずつではありますが開いてきています。さあ3周目に入ります。アイルトン・セナとそしてナイジェル・マンセルの差は2秒5と離れました。そしてカール・ベンドリンガーも止まった。カール・ベンドリンガーも止まっている。早くももう2台のマシンが止まったところカメラで映し出されました。マルティニソ、そしてベンドリンガー。宮城さん、ピットの方なんですよ。まだスタートできませんね。モルビデにまだですか。今バッテリーを変えてスタートさせようとしているところです。そうですか。ご覧のようにカーナンバー24番ジャンニ・モルビデのマシンまだスタートできません。ピットの中それですね、スターターがですね壊れてしまったので押し掛けになります。押し掛け、今ピットの中で押し掛け、もうメカニックが懸命に押して押し掛けです。さあかかるかどうか、まだなかなかかかりません。これが辛い状況映りましたね、今ミナルディもね。さあアイルトン・セナの後ろからリカルド・パトレーゼ、今度はこのリカルド・パトレーゼがセナの後ろプレッシャーをかけ始めています。そうですね、ちょっとスロースターターというかね、最初の滑り出し良くなかったパトレーゼですけれども、やっぱり落ち着いてくればね、こうやってきますね、やはり。さあちょっとセナの前のマンセルが見えなくなってきましたが、なんとかプレッシャーをかけ続けたいセナ。しかし逆に今度はセナの後ろからこのパトレーゼがプレッシャーをかけ始めています。だからマンセルの2周目のラップがセナより 1.7 秒ですから、もうぐんと速いんですよね。これが今までずっと続いてきたウィリアムズのオープニングの速さですよね。このプレッシャーの中で津川さん、マンセルがどういう走りをするかというのもね、我々ちょっと前話をしていたんですが、今のところ周回遅れの車が出てくるまで、今マンセルのちょっと一人旅にもうすでに入りかけちゃってますけどね、まだまだこのサーキットは分かりませんからね。どうなんですか、そのプレッシャーに対してのナイジェル・マンセルというのは。決してね、僕に言わせると決して強い方じゃないんですよね。結構落ち込んだり、わっと喜んだりっていう激しいタイプの人ですから、プレッシャーにかかるとね、結構弱いところも見せることが多いんです。そうですか。さあ後ろにピタッとついたリカルド・パトレーゼ、トンネルの中高速コーナーであります。さあ2台並んで飛び出した。そしてシケイン一気に速度を落としてシケイン飛び込んでいきます。アイルトン・セナ、もう後ろがやや詰まってまいりました。その後ろからご覧のようにアレジ、さらにシューマッハと続いていきます。そしてアイルトン・セナの両雄ベルガーは現在6番手。セナは1人でこのウィリアムズ軍団と戦わなければいけません。ベルガーは6番手です。その後ろからブランドル、カペニ、ハーバート、そしてチェザリスが10番手と続いていきます。鈴木アグリが現在18番手、現在18番手鈴木アグリ。さあ2台が連なったままストレートに入ってまいりました。ホームストレートに入ってきます。しばらくこの状態が続くんでしょうか。リカルド・パトレーゼは一体どこで仕掛けるか。あまり津川さん後ろにぴったりついていますと、パトレーゼもあまり良くないですからね。さあこの2人もやり合います面白いですよ。シューマッハ、アレジのいい、しかしアレジは譲らない。いやここでね、このエルミタージュで一気に行こうというシューマッハ。さあそしてここから下りながらこのシューマッハのオンボード、もう目の前はジャン・アレジであります。さあそしてその前ではセナとそしてパトレーゼ、この2台旅2台、この2つの戦いが序盤非常に楽しみであります。パトレーゼも気を伺う、そしてシューマッハも気を伺っています。アレジとそしてセナが守る体制になりました。その戦いをよそにナイジェル・マンセルはぐんぐん差を開いていきます。早くもセナとの差が5秒に開きました。さあアイルトン・セナ、これはちょっと今現在はマンセルを追うというよりもパトレーゼを抑えるのが精一杯という感じなんでしょうかね。そしてその後ろシューマッハ、アレジの戦いであります。さあとにかくこのモナコで3連勝しているセナ、
モナソラ大好き、本当に得意なコースでありますが、さあついにこの連勝が止まる時が来るんでしょうか。まだ序盤であります。しかしナイジェル・マンセルがぐんぐん飛んできています。しかしここはですね、周回遅れが出てくればまたこれは一つのドラマが生まれてくるという形になりますからね。15周目前後ぐらいからだと思いますけれども、そこでどうかということですが、でもウィリアムズのマシンずっと見ているとですね、非常にコーナーの、安定感がありますんで、要するにこの狭い道で、周回遅れを抜くときにもですね、自由度が高いっていうんですかね、ラインをいろいろ自由に変えられる余裕がありそうなんで、周回遅れセナもうまいんですけれどもね、でもウィリアムズという車もいいんでね、周回遅れどれだけセナが、利用できるかというところですけれどもね。そうですね、予選を見ていますとね、よくマンセルが引っかかってる姿が目についてるんですけどもね。そうですね、予選中はパトレーズもね、結構タイムアタックを途中でやめざるを得ない状況に追い込まれていましたね。パトレーズが激高する姿も、カメラには捉えられたわけでありますが、本当に大渋滞のこのモナコ、実際何が起こるか分かりません。本当にちょっとした油断でガードレールが待ち構えているというこのモナコであります。さあモンテカルロ市街地コース、ご覧のようにほとんど差はつきません。低速サーキット、ご覧のような状態のままであります。アイルトン・セナと、そしてその後ろにパトレーゼ、そしてアルジ・シューマッハ。スタートで前には出たんだけれども、やっぱりセナを先頭にですね、こういう形になっちゃいましたね。そうですね、今の状態はセナが一番苦しい状態になってますね。なぜかというとこのサーキット自体が非常にシビアなサーキットで気が抜けないサーキットなんですよ。ランオフはないし、外れればアームコですからね、いきなりガードレールにぶち当たりますから、そのドライビングそのものに神経が思い切りかかるところに、なおかつ後ろに隙を与えないで後ろを気にしながら走るというのは非常に辛いことになりますね。そうですね、気温も上がってることですし、これは大変なレースになりそうですね。前回もレース後ですね、非常に疲れてた、一時ねコックピットからすぐに出られなかったセナですが、まだ始まったばっかりですけれども、1時間50分以上のロングゲーム予想されますんで、いつまでセナが抑えられるかというのがね。そうですね、前回のサンマリノ、セナは3位完走しましたが、その後痙攣と脱水症状という情報が伝わってますけれども、コックピットから出られませんでした。表彰台にも上ることができなかったセナ、とにかく本人は限界のドライビングを続けていたんだというふうに話していましたけれども、マンセルとパトレーズというベテランがですね、表彰台の上でにこやかに笑って手を振っている、そのそばでセナが立ち上がれないほど憔悴しきっている。やはり車の違いっていうのはそういうところにも出るのかなという気もするんですが、今のね、両者の三宅さん、グルイヤールが止まってます。グルイヤールですね、ゆっくり入ってきましてですね、一言です、メカニカルのトラブルと言っていましたんで、ただチームの方もまだはっきりしないようなんですが、駆動系かと思われますね。駆動系、わかりました。このサーキットは先ほど言ったように、ガードレールに当たりやすい、サーキットなので、駆動系って言いましても特にその、ドライブシャフトがいくのが多いんですよね。これはジョーダンですね。そうですね、カーナンバー32番のモデナのマシンです。モデナのマシンが吊り上げられています。左リアですから、ガードレールに左リア当てて、壊したようですね。さあもう続々とマシンがリタイアしていく、離脱していく場面ばかりがこの序盤から映っております。またこのマーティン・ブランドルと今度はベルガーですか。ブランドルとベルガーの戦いもどうやらこの2位3位グループのあたりでは行われているようであります。さあこれがベルガー、そしてブランドルのこれは車載カメラであります。もうぴったりくっついています。ご覧のような状況、そしてこの角度ですといかに周りがこのウォールで囲まれているか、ガードレールで囲まれているかというのがお分かりいただけるかと思いますが、そうですよね、マシンの高さがガードレール3段のねこの高さですから、ドライバーからこのガードレール越しの視界っていうのはないわけです、そうですよね。三宅さん、先ほどグルイヤールギアボックスだそうです。ギアボックスです。わかりました。ギアボックストラブルでグルイヤールはリタイアということでありますが、さあしばらくこの目線で見てみましょうか。ホームストレートに出てきました。さあここではやはりマクラーレンホンダのこの逃げてますよね、パワーが勝っている感じであります。そしてここからは上りエルミタージュ、ここでもパワーが要求されます。予選初日にベルガーがこの先で、アクシデントに見られましたよね、ちょうどこの辺りですね。そうですね、250ぐらい、
さあそしてここが一番モナコのこのコースが高いところで、ここからそして下っていきます。時々タイヤが浮くぐらいの感じになりますよね。端のコーナーを右に曲がっていく、この辺りではご覧のようにピタッとくっつきます。一気に減速します。さあそしてステーションヘアピン、ご覧のように思い切って切っていきます。さあそしてそれを抜けてポルティエに向かう。そしてこの後トンネルに入っていく。本当にこのアップダウンがきつくて、そしてご覧のように視界もままにならない、ちょっとしたミスが即リタイアにつながってしまいます。しかし本当につながってますね、今塚さん、これは。そうなんですよね。先ほどつながってる時は精神的肉体的にはセナの方が非常に苦しい、それは事実なんですね。機械的に見ると今度ぴったり後ろについてるのも苦しいんですよ。そうですよね。まずラジエーター関係にエアが入りにくくなる、タイヤカスが付着する、それから長時間経ってきますとブレーキの冷却も効いてくる。ここはブレーキはそんなに厳しくはないんですけどギリギリのところなんです、このトラックは。使用回数が多くて直線が少ないので冷却する時間が少ない、ですからあまり長く後ろについてるとそういうところが少しずつ響いてくるんですね。なるほどね、ブレーキダクトも随分また変わった感じになってましたね。そうですね、そういう意味でパトレーゼ、そして、後続の車もですね、ちょっと今間隔を置いて、なるほど、そしてもう一回木を見てということになるんでしょうか。現在のところ2番手を走るこのアイルトン・セナであります。アイルトン・セナでありますが、その後ろからリカルド・パトレーゼ、ジャン・アレジ、シューマッハ、あるいはベルガー、ブランドル、ご覧のようにつながっていきます。レースは10周目に入っています。ナイジェル・マンセルは10周目1分25秒台、このメンバーの中では最も速いタイムを出しながらナイジェル・マンセルがリードを広げます。しかし先ほど5秒だった差はまだ6秒ちょっと、それほど普段のレースのようにガンガン開いていくレース展開ではありません。カーナンバー1番チャンピオンナンバーアイルトン・セナが苦しいレース展開になっているか。前を行くナイジェル・マンセル、そして後ろからはリカルド・パトレーゼ、前門の虎後門の狼という形になっておりますが、その後ろからジャン・アレジであります。ジャン・アレジも本当にこのグランプリでやってやるぞという気迫を予選からずっと見せつけてまして、そしてスタート練習のウォームアップでやってましてね。そうなんですよね、ですから本当にジャンプを狙ってたわけですけれども、そうですね、やっぱりホンダのパワーがね、アレジの、許しませんでしたね。さあそして鈴木亜久里、まだちょっと足の方が痛いという話をスタート前していましたけれども、津川さん、これは辛いでしょうね。辛いですね、ただしここはきちっと走ってもらえば、彼に感想を言うと嫌がるんですけどもそうですね、レースでは完走するためにあるんじゃないと言いますけど、しかしここは生き残っていくこともレースなんですよね。そうですよね、サバイバルレース、とにかく残っていれば上位に来られるというね、もうとにかく離脱したらそれでもう負けなわけですから、いかに集中して走れるかということですね。現在鈴木亜久里は16位、現在鈴木亜久里は16位、少しずつではありますがポジションを上げてきています。F1 Grand Prix in Monaco。 さあマーティン・ブランドルがまたベルガーの後ろブランドルにくっついてきています。このベネトンフォード HB、V8 というね V8 対 V12 というこのサーキットの中ではそれほどの差は今宮さんないと考えていいんでしょうか。そうですよね、もともとのスピードですからここモナコは、ただベネトンのフォードの HB の V8 はですね、なんて言いますか、中間トルクがあると言いますかね、ドライバーのそのコントロールしやすいエンジン特性というのは一つのここモナコでは武器になり得ると思うんですよね。そうですか。さあいいよね。これは無理、これは無理。2台がぶつかった。どうかアレジとシューマッハ、しかし2台とも走り始めている。アレジとシューマッハ2台が絡んだ。これは2人とも譲りませんからね。譲りませんね、アレジとシューマッハ、若武者アレジとそして怪物シューマッハ、 T ボーンでしょ。ご覧のようにもう完全にホイールズもうくっついて、そしてここでぶつかりましたが、なんとか事なきを得ました。これアレジが踏んでますもんね。踏んでますね、逃げてませんね。逃げてないから。でもシューマッハも逃げてますね。そうですよね、いずれ劣らぬ。だからステーションヘアピンのもう格闘技っていう感じでしたけどね。ここで出ます。さあここでもでもこれダメージありますね。アレジのラジエーターが入ってますね、多分。さあそのあたりはどうでしょうか。アレジも熱いですよ。熱いですね。アレジのインをシューマッ
狙っていったが今のはどうでしょうね、津川さん。いや、あれはレースですね。しょうがないか、それで確かにアレジがインを多少上げてましたから。なるほど。あそこで飛び込まれたのはアレジのミスといえばミスかもしれませんね。そうですか。思い出すのは今宮さん、前回もですね、アレジがセナを抜かせて、そしてベルガーにもインを突かれてしまった、そこで、抑え込んで1点2台ともリタイアというね、場面でした。やはり左側のね、今当てられた部分のダメージですよね、ラジエーター関係、もうむき出しにちょっと今見えましたけれども、これがね、どういうダメージに広がっていくかどうかですけれども、そうですね、この後の何週間のラップタイムちょっと見ていきたいと思いますけれども、さあご覧のようにジャン・アレジ、その後ろからこのシューマッハ、もう若手ドライバー、生きのいいバリバリの若手ドライバー2台のバトルを今ご覧いただきましたが、ニュージェネレーションですね、この2人は。このままいくとこれ何回もありそうですね、これね。はい、因縁が生まれそうですね。ジャン・アレジとマーティン・ブランドルというね、一つの図式がありましたがね、今年ね、何回か、こう接近戦になるケースがアレジ・ブランドルは多かったんですよね。でイモラの予選中にまたアレジとぶつかってブランドルが、その時の後遺症がまだちょっと背中に残ってるんだというようなこともね、本人は言ってましたけれども、その辺は大丈夫だというようなことも言ってましたが、はい、通るときにダメージの状態を見ている。今のところですね、ドライバーの方から上がってきてないようです。そうですか。ダメージの状況上がってきてないようです。じゃあドライバーはそれほど感じてないということになりますが、さあタイムは26秒台前半ぐらいですよね。そうですね、これでしたらまだ大丈夫ですね。特に大きな変化、今のところないですね。シューマッハあるいはパトレーズと比べても遜色ないタイムをアレジはこのラップは出しました。若干気になりますが、はい、ボディーワークだけでラジエーターがもし、潰れてなければ、壊れるクラックやなんか入ってなければ、別に問題はないんですけどね、ただあれでグラスファイバーのかけら一つでラジエーターって壊れちゃうものですからね、それでわずかにリークでも来た時に、エンジンがっていうことがありますから。そうですか。ですからテレメーターを、チーム側が慌ててないということはテレメーター見てて全然そのチェンジが温度の変化がないということだと思いますよ。はい、ご覧のようにサイドポンツーンご覧ください。穴が開いてます。大穴が開いてますね。完全に大きな穴が開いています。ご覧ください。右と左でよくわかりますよね。そうですね、こちらの方をご覧いただければ一瞬何か普通のサイドポンツーンかのように見えてしまいますけれども、逆を見るとご覧のように見えません。黒い大きな穴が開いています。サイドポンツーン、しかしジャン・アレジラップタイムは落ちていない。そして本人もそのどうやらダメージは感じていないというようなことであります。ご覧のように心配そうにロンバルディ見つめています。それとドライバーが感じない理由の一つには、このサーキットが決して空力サーキットではないので、サイドポンツーンがあのようにやっても全体的な空力バランスが変わらないんですよね、あんまり。そうなんですか。絶対速度っていうのがやはり空力がうんと効くようなサーキットじゃないですから、だからドライバーも感知しにくいところがあるんですね。なるほど。さあジャン・アレジ、そしてまたシューマッハ、さっき絡んだこのステーションヘアピンを抜けていきました。ステーションヘアピンを抜けて、そしてポルティエへと向かっていきます。現在のところ16周目に入ってナイジェル・マンセルが先頭、アイルトン・セナとの差が現在13秒ほどあります。現在13秒、しかしセナとパトレーゼとの差は少し開きました。そしてその後ろアレジ、シューマッハ、ベルガー、ブランドル、この辺りのオーダーは変わっていきません。さあゲルハルト・ベルガーであります。ゲルハルト・ベルガーも今年に入ってから非常に苦しいレースが続いておりますが、カーナンバー2番、その後ろからブランドルがひたひたと忍び寄ってきています。ベルガーも楽なレースはできません。前を追いかける形にしたいところ、このマクラーレンホンダでありますが、しかし後ろからのプレッシャーも感じています。後ろからはフォード HB-V8 エンジン、このベネトン B192、ベネトンフォード B192 を狩るマーティン・ブランドルがあります。モナコではフォード HB-V8 のシリーズ6を使用しております。さあそしてこの鈴木アグリー、カーナンバー10番、依然としてこの鈴木アグリーは元気に走行を続けています。鈴木アグリー依然として元気に走行を続けている。現在鈴木アグリは16番手、鈴木アグリは16位を走行しています。 F1 Grand Prix in Monaco。見れば、これはロータスですね。ハバとか、はい、12番のハーバートの方だ。ジョニー・ハーバートが止まって
っています。カペリの後ろのね、9番手いたんですけれども、はい、ジョニー・ハーバートが完全にぶつかってしまっています。リアからぶつかって森谷が粉々。ラスカスですね。この低速コーナー、ここでスピンをするドライバーマシンが多かったですね。フリー走行からね。そうですね、多かったですね。はい、さあロータスの107、1台が潰れてしまいました。前回から登場しておりますニューマシン107、車がなかなかよく走ってただけじゃですね、残念ですね。はい、ハッキネンもウォームアップで8位というねタイムを出してましたし、前回森脇さんも走り込んでね熟成を今は続けていかなきゃいけない時期だというふうに、どんどん早めに出していくことはいいんじゃないかというふうに津川さん言ってたんですが、やはりもう少し長いレンジ走ってほしいでしょうね、こういう時はね。それとハッキネンに、特にハッキネンに対してはね、ここがシェイクダウンっていうのはかわいそうですよね。そうですね。前回はハーバートだけ1台体制でしたが、今宮さん今回は2台体制ということになったんですね。ようやく、2台目が間に合って、本当ここで津川さんおっしゃったように、シェイクダウンで、それで、今10位ですか、でもハッキネンね、見事だと思いますね。ニューマシン107のしかしポテンシャルは徐々に何か発揮されているような感じ、あとは信頼性ということでありますが、ブランドルがピットイン、フロントノーズ壊してます。フロントノーズ壊してる。落ちてます、フロントノーズが。そうですか。ウィングが落っこっちゃったんですね。なるほど。どっか当ててるんですね。どこかでアクシデントあるいは接触があったんでしょうか。ブランドルがここでピットインであります。ベルガーを追っていたブランドル、あるいはベルガーとどこかで接触したのか、それともどこかで自らミスなんでしょうか。ブランドルがピットイン、そしてフロントノーズの応急処置、ここでヘアピンでそのまま行ってしまった。しかしその前からもう壊れてますね。落ちてますね。落ちてましたね。その前にどうやら原因があったようです。さあグランドフロントノーズ完全に取れて、そのウィングが下に落ちてしまう形になってしまった。ブランドルもこれは非常に辛い形になります。これでかなりポジションを落とした。おそらくカーブかなんかでかなり打ってたんでしょうね、それ以前に。これだけポジションを落としますと、今回はタイヤ交換もおそらくないでしょうし、今宮さん、かなりこれは大きなミスになりますよね。もう脱落考えなきゃいけないでしょうね。ベルガーといいバトルしてたんで残念ですね。そうですよね。どうなんでしょうか。ウィングが落ちた瞬間というのは画面では捉えられておりません。インターの映像でもありませんので、一体何が起こったのかは分かりませんけれども、ブランドルがさあこれで戦線に立つ。さあシューマッハが行く。このエルミタージュでかわしていった。エルミタージュでかわしていった。 V8 がフェラーリ V12 をかわしていきました。ジャン・アレジかわされたシューマッハ4番手。シューマッハが鮮やかにかわしていきました。ちょっと今ハーバートが戻ってきています。ハーバートはこちらからですね、ラスカスの方からですね、ハーバートが戻ってきています。しかし今のシューマッハ、エルミタージュのところで一気に変わっていった。1コーナーのなんか手前でスッと急激に縮まりましたからね。そうですね。なんかアレジちょっと遅れますね。それは何かトラブルですか。やっぱり遅れ方が激しいですね。あるいはアレジにトラブルでしょうか。あるいはアレジに何かトラブルが起こったのか。とにかくこの行動コースは得意で、予選でもアグレッシブな走りを見せていたジャン・アレジ。もう2位3位はいらないんだと、優勝が欲しいんだというふうに語っていたジャン・アレジでありますが、ご覧のように一気にシューマッハに抜かれて、そして差がぐんぐんついていきます。あるいは何かトラブルを抱えているのかもしれません。アレジは現在シューマッハにかわされて5位というところでありますが、もうこれは先ほどラジエーターのところに穴が開いていたアレジですが、三宅さん、あれ若干エンジン音おかしいですね。エンジン音おかしいですか。液パイが割れてるような音ですが、また今ホームストレートを駆け抜けますが、これはカペリの方であります。エンジンが逆に本当にラジエーターがですね穴開いてるかでタイトになってきてるのかもしれないですけどね。そうですか。先ほどのヘアピンのね、2台の接触によるダメージがじわじわと進行してきているというのは考えられますよね。そうですね。三宅さん、それでフェラーリの区間ですが、1台入れるようですね。多分やはりアレジじゃないでしょうか。入れるようです。ピットインの準備が始まってますか。わかりました。さあジャン・アレジがやはりあそこの大きな穴というのは、最初ラップを見ていますとそれほどダメージはないのかなというふうに思ってましたが、あるいはもしかするとそこに一つ
何か問題が出てきたのかもしれません。ああいうふうにぶつかりますと別に何にも壊れなくても少し曲がったとかそういうものが出てくるんですね。ジオメトリーが狂ってるとか、そうするとそれが振動になったりするとラジエーターなんかアルミニウムですから、すぐに傷が入ったりクラック入ったりしてしまうんですね。そうするとやっぱり、温度が上がってきたりと、いろんなトラブルが生まれるんですね。徐々にその辺りが蝕まれていくというような、形になってしまったのかもしれませんが、まだジャン・アレジはどうやらピットインはありませんが、この回で入ってくるかもしれません。現在5位のアレジであります。現在先頭はこのナイジェル・マンセルがどんどんファステストを更新しています。現在1分23秒869というタイムであります。もうめちゃくちゃ速いですね。めちゃくちゃ速いですね。去年の、アラン・プロストが出しました1分24秒368、これを軽くクリアしています。まだ始まって22周しかしてない。この段階で早くももうラップレコード、レースのラップレコードを叩き出しています。その後ろからセナが25秒台、パトレーゼも25秒台、シューマッハが24秒台、完全に1台マンセルだけ飛び抜けています。やはりここに来てもこのマンセル、そしてウィリアムズ・ルノーの強さというのは今宮さん変わらないですか？変わらないですよね。予選で本当に1分19秒台が出せるという車の、力というのを、まざまざと見せつけられましたから、本当にドライバーもですね、そしてマシンもこのモナコのストリートで、ここもですねやはり征服してるっていう感じですよね。さあジャン・アレジーであります。ジャン・アレジーがブンセンをかわしていきました。さあジャン・アレジーどうするんでしょうか。ここで入るんでしょうか。入りませんね。入りません。フェラーリのキックもそうなんですが、マクラーレンの方もタイヤをしだしましたね。タイヤをですか。そうですか。今回はタイヤ無交換、全てグトイヤは今回 D タイヤオンリーの供給ということになりまして、全マシンが D タイヤを持ってますが、スピンしている。今日アグリであります。鈴木アグリがスピン、トンネルの入り口に行くところポルティエでスピンしていました。さあこの後どうでしょう。アグリは走ってますでしょうか。今アルボレットですね。どうでしょうか。アグリはそのまま走っているでしょうか。アグリが先ほどまで13番手あたりを走行していたんですが、鈴木アグリのスピンした場面が画面で捉えられました。走ってますね。今ホームストレートです。そうですか、分かりました。ここのですねピットはホームストレートが非常によく見えるんでね、河合さんもその辺りがすぐ分かります。さあなんとかどうやら鈴木アグリ選手はポジションをちょっと14位まで落としましたけれども、しかし元気に周回は続けているようであります。しかし今宮さん、ここはミューも低いですし、ああいうスリップする場面っていうのは必ずどっかしら出てきますよね。そうですね。ちょっとねスピンがね、予選とかＢ走行でもね、ウォームアップでも出ましたし、アグリしてましたけどね、なんかやっぱり車が自分の理想イメージに合っていない、でもミケル・アルボレートが本当に最近乗れてるんでね、そのなんとかしなくちゃという自分の中の焦りみたいなものがね、感じられて、仕方ない最近のアグリなんですけどね。なるほどね。鈴木アグリが映りました。ただ今日彼ね、今朝、ああいう形でアクシデントに見舞われて、左足干潮じゃないということですから、シフト操作ですよね。その時クラッチの操作、相当辛いんでね、なんとかね、このまま走ってほしいですよね。今日はね、まだまだポジション上がってくると思いますんでね、なんとか鈴木アグリこのまま走り続ける姿をずっと見せていてほしいと思います。F1 Grand Prix in Monaco。 さあジャン・アレジがこのオンボードカメラ、先ほど抜かれてしまったエルミタージュ、それを上がっていきます。この角度ですとこの上り坂がおそらく体感できると思います。ここが最もこのコースで一番高いところ、したがってここからは一気に下っていきます。時々カメラがザーッとなるのも、やっぱりそのバンプの衝撃っていうのがね、おそらくカメラのリンクの中で、こういうふうに映像乱れるんでしょうね。ここ見てください。このステアリングさばき、ステアリングフルロックまでいってますね。そうです、左に思い切っていってますね。普通のサーキットではね、コーナーでね、ステアリングがフルロックまであるコーナーってあんまりないんですよ。それでこのサーキットは本当に特
殊でね、特にステーションヘアピンを曲がるためにわざわざステアリングのギア比というのを大きく取りまして、1回転のロックトゥロックでステアリングが大きく切れるように。左手を上げてますが、このフェラーリアレジが左手を上げてます。アレジを左手を上げてまっすぐここでもう行ってしまいましたね。逃げちゃいましたね。はい、これでジャン・アレジはレースが終わった。ジャン・アレジリタイアです。2位3位はいらない、優勝が欲しいと語って出ていったジャン・アレジ、そのままヘアピンをまっすぐ突き抜けてカーナンバー27番このフェラーリが止まってしまいました。ご覧のように左のサイドポンツーンの大きな穴、あるいはここから一気に蝕まれていったのか、徐々にこのフェラーリの赤いマシンが蝕まれていったんでしょうか。ついに止まってしまいましたジャン・アレジです。ジャン・アレジが今コックピットから降りました。何事かマーシャルに話しておりますが、この後6月20日には、婚約者のローランスさんとね結婚するという、情報もあるんですが、左手を大きく上げて、そしてここが試験員なんですが、そのまま突き抜けていきました。去年もモデナとパトレーゼが、あの時はね、もうものすごい勢いで2台がエスケープに入ってったんですけれどもね、今回はもうアレジはこれはダメだということで左手を上げて、そして自らそのエスケープゾーンに入っていきました。ジャン・アレジの寂しげな姿が映し出されています。これでフェラーリの1台が消えました。ジャン・アレジが消えました。これはしかし今宮さん残念ですね、ジャン・アレジがいなくなるというのはね。そうですね、やはり接触による何らかのトラブル発生というのが一番考えられるわけで、あのヘアピンの当選でしたよね、あれに尽きるんじゃないでしょうかね。今ゆっくりと歩きながらジャン・アレジ、ヘアピンからピットへと戻っていくところ、周りのファンから、健闘をたたえる拍手、これはもう別にリタイアした云々は関係なくて、本当にいいこの予選からね、ファイトを見せてくれましたんで、そういう意味での拍手もあるでしょう。そうですね、昨日の予選の分も含めて拍手じゃないでしょうか、先ほども素晴らしいバトルを見せてくれましたからね。さあ、そういったバトルを尻目にこのナイジェル・マンセルがひた走っていますが、ジャン・アレジの姿をアップで捉えることができました。なんとかこのモナコでの優勝というのを果たしたかったアレジ、結婚式を前にいいお土産を持ってそして向かいたかったところでありましょうが、ジャン・アレジここでリタイアとなってしまいました。ミカ・ハッキネン、今度はハッキネン、ジョニー・ハーバートに続いて今度はハッキネンです。ロータスの107、2台とも消えてしまった。2台とも消えてしまいます。やっぱり 102D はね、非常にもう走り込んだ車でしたから、開幕からずっと完走をね重ねてきて、ポイントもゲットしましたが、そうですね、やっぱりニューカーへのシフトがこれは本当難しいわけですよね。それを今のチームロータス物語ってますよね。いかにそのパフォーマンスあるわけでアップしたんだけれども、リライアビリティをレースでというのがね、なかなか後半まで走ることができません。このロータスコードニューマシンの107、ジョニー・ハーバート、そしてミカ・ハッキネン、2台ともリタイアという形になってしまいます。とにかくどんどん熟成させていかなければいけない。早めに出して、そして後半からこの車で勝負という形に、あるいはロータス、考えたのかもしれませんけれども、生まれたばかりの生みの苦しみみたいな、形ですよね。今はそういう時期かもしれません。早くそれをクリアということですよね。どうしても津川さん、そういう時期というのは必ずニューマシンをシェイクダウンした時っていうのはあるものなんでしょう。そうですね、それと残念なことにロータスの状況であんまりテストセッションを持てないもんで、シェイクダウンにたっぷり時間をかけられなかった、そういうのもありますね。そうですか、さあそして鈴木アグリ、前回のグランプリから非常にこのマシンの挙動が良くなってきたんだというふうに話して、その攻め込んでいけるというかね、攻められるという形になってきたというふうに本人は語っていたんですが、今回のこのグランプリは先ほど今宮さんもおっしゃいましたが、何かこの女神がついていないというか、そうですね、タイミングが合わないというか、今小松のすぐぴったりつけていきましたけれども、鈴木アグリというドライバーの前にね獲物がいるとこう燃えるタイプですから、なるほど、そういう意味ではね、こういうふうに1台1台っていうのはね、アグリにはいいレースパターンになっていくと思うんですけれどもね。ジ
12位が小松、そして13位が鈴木亜久里であります。鈴木亜久里は現在13位、前の小松を追っています。ほとんど差はありません。その前には、一旦ピットインしたブランドルがいます。マーティン・ブランドルが現在11位。さあ鈴木亜久里もしかしウォームアップでの痛手を負いながらもしかし元気に走り続けています。鈴木亜久里、そうですね、現在13番手ですね。現在13番手の鈴木亜久里であります。さあそしてカーナンバー20番のマーティン・ブランドル、カーナンバー20番のマーティン・ブランドル、現在11位であります。ブランドルは11位。さっきからすごい飛ばしてるんですけどね。ブランドルが現在24秒台、もうこの辺のこの辺りの、ミドルクラスの位置にありましては抜けたタイムを出し続けています。さあホームストレート、松並木の下であります。ここからの1コーナー3デモテ、ここが唯一の抜きどころと言っていいかもしれません。今 JJ レートが3デモテを抜けて、そしてエルミータージュを駆け上がっていきます。ブランドルがマンセルよりも速いタイムですね。1分23秒535。マーティン・ブランドルがファステストを出しました。ベルガーがスローダウンしてしまった。ベルガーがスローダウンです。エスケープゾーンに車を止める。ゲルハルト・ベルガーがスローダウン。ステアリングを外しました。ベルガーがリタイア。マクラーレンの1台が消えます。ゲルハルト・ベルガーが止まってしまいました。またベルガーが止まった。どうしてもこの結果が出せない形になってしまいます。ウォームアップからスペアカーにトラブルが出たり、ベルガー自身もついていない部分があるかなという気はしてましたけれども、この序盤ですでにリタイア。マクラーレン、とにかくこのコンストラクターズのポイントを考えたら2台は必ずもう生き残っていなければいけないというね、前ゲーム1点でも多くというのがコンストラクターズチャンピオンシップの面で言えばね、絶対必要なんですけれども、追いかける方の側がね、転んでしまいますと、このロンデニス、もう最近はこの苦悩するロンデニスという表現がぴったりの何か表情しかこのロンデニスの表情を抜くことができません。ニッコリオだと親指を立てるね、ロンデニスの表情というのは本当最近見られませんよね。ご覧のようにカーナンバー2番のベルガーのマシンが吊り下げられています。これでマクラーレン、またセナ1人という形になりました。サンマリノグランプリに続いてまたセナの孤独な戦いが始まります。F1 Grand Prix in Monaco。ナイジェル・マンセルは現在35周目、ナイジェル・マンセルは現在35周目。この中でゲルハルト・ベルガーが戦線離脱という形になりました。そしてその後ろからセナ、これでセナはまた1人の戦いになります。そしてリカルド・パトレーゼがその後ろから全く2秒差がほとんど変わらずにずっとぴったりくっついています。そしてそろそろもう周回遅れをかわす形になってますんで、この辺りからの周回遅れの処理の仕方、ここが非常に難しくなってきます。ちょっと小松に手間取ってますか。さあパトレーゼ、ここで高速コーナー、トンネルの中を抜けていきます。そしてここから一気に試験、去年はパトレーゼ、ここでモグナの出したオイルをいっぱいに浴びて、そして滑ってエスケープゾーンに行ってしまった、このリカルド・パトレーゼであります。ここでパスしていきましたカーナンバー6番リカルド・パトレーゼ、現在3番手であります。小松もね、後ろからアンリーと競り合ってるわけですから、大きなタイムロス使ってないんでね、やっぱり簡単には譲らないわけで、アンリーはまたこれで今ちょっと近づいてるわけですよね。画面に見えますね、一番上白っぽく見えるマシンがフットワーク無限 FA13 鈴木亜久里のマシンであります。さあリカルド・パトレーゼがホームストレートに入っているかなり接近できたんじゃないでしょうか。さあエリック・コマス、この2台を抜かせて、さあご覧のように後ろの方でこの、アグリとそしてコマスの差がご覧いただけます。そしてアグリの自身のマンションがあるこのエルミタージュの坂、そうですね、アグリ通り、そうですね、もうすぐそばにねもう見えるという、さあそしてそこから坂を下っていきます。エルミタージュを越えて、そしてホテルドパリの前を越えてカジノコーナー、そしてミラボへと向かって、そしてステーションヘアピン、この辺りは本当にシフトチェンジが大変であります。ここからまた上げてきますリカルド・パトレーゼ、そしてこの中でそこまで上げる、ジャン・アレジが戻ってきたんですけれど、今一言で手をこう振り切るようにして、やはりですね相当熱くなって
ってるようですね。そうですか。はい。まあ河合さんはね、ある人も進行がかなりあるんで、そのマイクも喋らないということは相当カリカリ来ているというか、かなりこのグランプリにかけていたというような気持ちが伝わってきますが、やっぱりどうしてももう2位も3位もいらないというね、ああいう発言っていうのはなかなかできないものですけれども、それほどまでにかけていたんでしょうね、あの表情を見てますとね。オンボードの左の上、時々今ヘルメットの影ですけれども、あそこにベネトンスピードのメーター表示が出てる、左のちょうどデジタルですね。はい、MO の下ですね、モービルの MO の下あたり200、今156、153と出てますね。ちょっと今画像が乱れて、右カーブですとご覧のようにかぶってしまいますが、ちょうどステアリングの真上ですね。そうですね。あそこにスピード表示がなんとデジタルで出るという、もう70、50キロ。宮城さん、早くガレージですね、パドックの方、ガレージの方戻っちゃいますね。2人ともエンジニアとだけで2人っきりで戻っちゃいますね。そうですか。それと先ほどベルガーなんですが、ギアボックスです。セミオートマです。ギアボックストラブル。セミオートマのトラブルです。そうですか。セミオートマ MP47A のこの武器が、今度はグージェルミンです。今度はグージェルミン、モデナに続いて今度はグージェルミン、次々と戦線を離脱していくドライバーたち、やはりサバイバルレースになりそうであります。サバイバルレースともなっています。どこまで何台生き残るのか、このレース。シューマッハがひたひたと来てますね。さあリカルド・パトレーゼ、そしてシューマッハ。パトレーゼの後ろからシューマッハが忍び寄ってきた。この最強のウィリアムズ・ルノー FW14B RSCC、 この後ろからゆっくりとこのベネトンのフォード V8 HB エンジンを搭載したこのシューマッハが忍び寄ってきています。さあこの後にパトレーゼ、そしてシューマッハのバトルが見られるかもしれません。 F1 Grand Prix in Monaco。 まだ保ったままであります。さあそして鈴木亜久里も懸命の力走を続けています。鈴木亜久里は現在12番手、鈴木亜久里は現在12番手であります。こちらもずっとテールトゥーノーズで、手が出せないんですよね。これしか道幅ないんでね。なかなか難しいところでありますが、とにかくアルボレートがウォームアップで2位というタイムを出してみたり、フットワーク無限の戦闘力というのも徐々に上がってきているというような感じがするんですが、どうでしょう。去年のね、DL ホンダ V10 モデナもフロントローを取ったわけですから、無限ホンダ V10 といいますか、このコースにはね、豊かなトルクっていうのが結構フォードの HB と同じようにですね、うまく使い切ると速いというね、エンジンの方の特性がいいんじゃないでしょうかね。そうですか。さあそしてホンダ V12 を借ります。この MP47A、 アイルトン・セナの23秒前にナイジェル・マンセルがいるわけであります。さあ再びミハイル・シューマッハ、このランデブー走行が依然として続いています。ランデブーにはしたくないリカルド・パトレーゼ、その後ろからすがりついていくミハイル・シューマッハ。さあそして再び鈴木亜久里であります。このスタート前のこの鈴木亜久里のアクシデントはちょっとヒヤッとしたんでありますが、現在のところ12位、前のコマスを懸命に追い詰めていくこの鈴木亜久里であります。前がコマス、ディジェルノー、そしてその後ろからトワークルゲン FA13 が駆け抜けていきました。依然としてこの状況が続いています。トルティエコーナーにかかりました。そしてトンネルの中に消えていく2台であります。これ抜けるとすれば、菅原さん、やっぱり、パトレーゼがでもするってことも考えにくいですからね。これは抜くのは容易なことじゃ抜けないですよね。それとやはりストレートへの立ち上がりはやっぱりちょっと差がありますからね。向こうがね、ウィリアムズが速いんで、ストレートから1コーナーにかけてっていうのもちょっとホープレスって感じですね。ブレーキングだけで抜けるような状況にないですからね。これは苦しいかもしれないですね。そうですか。ただパトレーゼがどうなるかわかんないですかね。プレッシャーをかけ続けるしか今のところはないんじゃないですかね。さあそしてアイルトン・セナのマシンが再び映し出されております。前も後ろも非常にクリアなコースになっております。
今回からはホンダさらに軽量化された RA122E スラッシュ B を投入してきたわけでありますが、本当にホンダエンジンも懸命に改良をね進めていますよね。特に本当に前回3枚のから感じてましたけれども、立ち上がりの時のねパワートルクっていうのは素晴らしいですよね。この間はスタンドでご覧になっていてね、コーナーの立ち上がりいろんなマシンをご覧になって、やはりホンダエンジンの凄さというのを感じられましたか？だからそのコーナリングが終わって、そのなんていうんですかね、4つのタイヤがきちっと路面についてる状況になった時からドーンと速いんですけれどもね。ですから例えばですね、150キロから250キロの加速とかですね、200キロからの中間高速加速とか、そういう数字をもし計測すればね、マクラーレンホンダ速いと思うんですよね。なるほど。ここでもかなりいいタイムを出して、いい速度を記録してますがね。それとですね、マクラーレンの車なんですけども、せっかくそう言っちゃおかしいんですけど、ホンダがエンジンパワーも出してる、トルクも出してる、そうするとしかしマクラーレンの車ってリアウィングを見てみますと、この業界1位でかいんですよ。なるほど。それで面白いことに、エアロダイナミクスの面白いことは、フロントウィングとリアウィングと比べますと、フロントウィングを立てることはあまり抵抗にならないんです。ところがリアウィングっていうのはその分立てる分そのまんま抵抗になっちゃうんですね。ですからホンダがパワーを出す、トラクションが欲しい、ウィングを立てる、抵抗が増える、パワーをロスするという非常に悪循環になってしまうんですよね、リアウィングを立てるというのは。ですから全体的なエアロダイナミクスのバランスをもうちょっと良くして、路面にパワーを伝えるのがウィングに頼らないで、例えばメカニカルグリップでもっとトラクションを得られるようになればいいんだと思いますけどね。その辺も、ドライバーたちもみんな分かってる形なんですけど、みんな分かってると思いますよ。この今映っております、ウィリアムズ・ルノー、あるいはこの後ろの P192 ベネトン・コード、この時代のマシンはそういった意味では非常に空力をうまく生かしているということが言えますでしょうね。それと例えばベネトン、今シューマッハ走ってますけども、ベネトンの良さっていうのは高度の HB というピックアップのいいエンジン、ただしパワー的にはやはりホンダやルノーに劣る、その分やはり空力で、なんとかその差を埋めようとする努力がありありと見えてますね。抵抗を減らそう、抵抗を減らそう、だけど巨大なダウンフォースは欲しいというのがありありと見えてますからね。このベネトン D192、先ほどからずっとご覧のようにウィリアムズ・ルノー、このリカルド・パトレーゼを追い詰めています。さあリカルド・パトレーゼ、このプレッシャーに耐えられるか。しかし先ほどからずっと後ろついてますんで、行くんなら行く、ちょっと離れるなら離れるという話も必要かもしれないですね。決してエンジン関係にいいことはないですね。しかし獲物を見つけたシューマッハ、もう逃がさないという感じでカジノコーナーをグランドスコーで駆け抜けていきました。さあここからは下り、ここからは下りであります。そしてミラボー、それを抜けてステーションヘアピンであります。ここで一気に1足、そして抜けて2足、そしてポルティーコーナーへと向かっていきます。おそらくシューマッハに若干ピットから指令が出てるかもしれません。そうですか。油温、水温その他全部テレメタリングでピットで分かりますんで、ある程度になるとピットから無線では離せとか、あんまりきつくな、しばらく休めみたいな指示が出ることは多々あるんですよ。ですからちょっとちょっとですけど、前より離れて走ってるというのがありますね。F1 Grand Prix in Monaco。さあそしてアイルトン・セナであります。89年、そして90年、91年、アイルトン・セナはこのモナコグランプリ3連覇しています。4連勝がかかっています。もうヒットに戻ってくる、ロータス・ミカ・ハキネン、続々とこういう形でね、ドライバーのシーンが映りますが、ミカ・ハキネンがまた戻ってきてしまいました。ロータスはもう2台ともコースにはおりません。ニューマシン107、2台とも消えました。ジョニー・ハーバート、ミカ・ハキネン、2人とも消えています。さあそしてナイジェル・マンセルが久しぶりにこのインターの映像に映し出されましたが、今やっぱりマンセルには集中力がね、ずっとここまで来てるわけですから、これをずっとそのまま維持してですね、1ラップ1ラップ確実にね、このペースをある意味で、このペースのままですね、あまり
上げたり下げたりせずにですね、やっぱりこの今非常にいいドライビングで来てるわけですから、それでしょうね。もうそれだけと言っていいんじゃないでしょうかね。そうですか。前にはまた周回オープンが出てきたようでありますが、とにかく前回の3番のグランプリで前人未到の開幕5連勝を達成したこのナイジェル・マンセルであります。開幕に限らないシーズンでの連勝記録というのは、アルベルト・アスカリが持っている52年の、1年ですと6連勝なんですね。2年越しですと9連勝、連勝という記録ではこの9連勝が最もこの F1 グランプリの中では輝く金字塔、大記録となっているわけでありますが、本当にこのままいくとその9連勝までいくんじゃないか、そう思わせるナイジェル・マンセルの強さであります。そこに立ちふさがるのがこのモナコ、マンセルにとっての関門であるわけですけれどもね。そうですよね。さあそしてイワン・カペリがご覧のように元気な走りを続けています。周回後にされちゃうのかな。イワン・カペリであります。イワン・カペリの後ろから、そうですか、これは、マンセルが来てるんですね。ご覧のようにフェラーリの後ろ、イワン・カペリが周回遅れにされてしまうんでしょうか。さあ後ろから忍び寄ってきました。フェラーリの今年からの社長がね、今回記者会見しまして、カペリちょっと噂がありますよね。成績がもう一つでカペリに対して、ドライバー変わるんじゃないかみたいな、その噂社長からはっきりとね、否定されたわけですが、今年もこのまま後半も、イワン・カペリを後ろに乗せると、フェラーリのドライバーイワン・カペリはそのまま続くんだということをね、公式な発表として、ルカ・モンテゼモの社長が、記者会見をして行いました。これでカペリファンというのはね、ほっとしたんじゃないかと思いますけどもね。そうですね。ちょっと日本の新聞にもそういった記事が出まして、おそらく気にかけていた方もいらっしゃるんじゃないかと思いますが、ただ質問が出まして、来年のドライバーに関してということでは、国籍は問わないというね、返答してた社長ですから、イタリアンドライバーには限らないんだということですか。ただイタリアンドライバーであるかもしれないというね。そのあたりは明言を避けたということで、そうですね。今ちょうど隣に TF1 フランスのテレビ局で、ある意味で噂が出ました、アラン・プロストがいますけれども、彼がひょっとして途中からみたいなね、やっぱりイタリアちょっと成績が悪いと本当にカペリはね、それもおそらくプレッシャーになっていると思いますよね、カペリにとってね。そのあたりのドライバー変わるんじゃないか、そういった憶測が社長の会見でシャットアウトした形になりました。さあそしてミケーレ・アルボレート、6位まで来ました。最近富にこのミケーレ・アルボレートの走りが注目されています。ミケーレおじさん頑張ってるぜっていう、そんな感じであります。いやもう走りが若いですからね。本当に今宮さんもこの砂漠コーナー、ちょうど今のコーナー、今のところであそこでご覧になってましたからね。本当にうまいですしね、思い切りもいいですし、もう完全復活っていう感じですよね。完全復活、本当にこのミケーレ・アルボレート、今回のウォームアップでも2位に入っておりました。そしてもう3連続ポイントゲット、ブラジルは6位、そしてスペイン5位、サンマリノでも5位という、5ポイントを計叩き出しているわけであります。今チームフットワークは、モンストアクラスランキング5位に上がってきましたからね。そうですよね。PQ のチームがですね、現在5位、フェラーリに次いで5位、フェラーリまでは4ポイント差であります。その5ポイント、ミケーレおじさんが叩き出しているわけであります。これで後半の金曜日の早起きというのは、ミケーレ・アルボレートまずなくなりますね。間違いないですね。F1 Grand Prix in Monaco。さあ鈴木ハグリも当初は心配されましたが、このレース4分の3、レースディスタンス4分の3をすでに走り切りました。さあそしてちょうどラスカスに入ってくるところの表情が映し出されております。なんとしてもちょっと今ミケーレ・アルボレートのパフォーマンスが目立っているんで、アグリとしてももっともっといいところを見せておきたいところでありますが、あるいはその意欲が空回りしている部分もあるんでしょうか。そして今回は予選でも今一つタイムが伸びない、いい感じの時は渋滞だし、そうでない時にはクリアラット、タイミングがどうも合ってない、女神様がついてないのかなということを言っていましたが、しかし必ずいつか風が吹いてくる時が来ます。マシンの状態も鈴木ハグリ良くなってまいりました。さあそして今度はこの2台の依然としてこのくっつき合ったバトルが続いています。もうワンミスで決まっちゃう順位関係、距離関係なんですけどね、だからワンミスがいかにそういうことになるかっていうのを本当パトレース分かってるから、
こはもう慎重に慎重に、しかし抑え込みながら、かなり絶対にミスはしないというドライビング。これは両方ともに言えますね。そうですね。シューマッハも一番の時、これはミケーレ・アルボレートです。ミケーレ・アルボレートがスピンしています。さあしかしコースに戻った。大丈夫ですね。ミケーレおじさん頑張りすぎましたかね。いやですからね、やっぱりもうね終盤まで入ってきて、ステーションヘアピン、さあスローが出るようです。もうすでにラスカスじゃない、ミラボーのところですね。ミラボーの出口で、あそこは急な下りになってましてね、そこから出てきたところでスピンという形でステーションヘアピンのところ、しかしどうやら体勢を立て直してまたコースに復帰していきましたミケーレ・アルボレート。ご覧のようにカーナンバー9番アルボレートは走っています。ブルーとそして黄色のヘルメット、これがミケーレ・アルボレートであります。カーナンバー9番、ブランドルが来てたんでね、その辺で、アルボレートもあそこで乱れたんですね。今ワンミスが、大きなポジションダウンにつながるという話をしたばかりだったんですけれども、でブランドルが6位、7位がガショウでしょ、8位ですからね、2台に抜かれてしまったわけですね。抜かれちゃいましたね。いわゆるワンミスでっていう結果になっちゃいますね。本当にこのドライバーの腕がものを言う、そのまま順位にタイムに現れるサーキット、津賀さん、こういうふうに言っていいですよね。そうですね、まさにそれに尽きるようなそうですね。さあそんな中でモナコ発見団のシューマッハ、どうでしょうかね。もうこのレースの3分の1ぐらいはこのシューマッハが映ってるんじゃないかという感じがしますけども、ですから本当に今1周20数回おそらくシフトダウンをね、ゲームを飛ばしますけれども、もうそのどれか一つでもタイミングをミスればですね、本当アルボレートが例に出ちゃいますけれども、ああいう状況にもなり得るわけで、やはりこのパドレーゼ、200戦連覇のことですけれどもね、本当に初めてモナコのシューマッハ君とのね、このバトルっていうのはそういう意味で、変わってないように見えますけれどもね、非常に2人の非常に研ぎ澄まされたドライビングの応酬ですよね。さあその激しいバトルを優雅に見つめるクルーザー、それを横目に見ながら駆け抜けたい2台のマシンであります。これがまた本当モナコならではですけれどもね、コックピットの中のドライバーのね、その何かこう激しいバトル、激しい闘志、それを何かこうワインを傾けながらね、クルーザーの上に見ている人たち、先ほどのシューマッハレージのね、序盤の接触、ステーションヘアピン、ローソーテルありますけれども、ドライバーとドライバーが本当格闘技のようなね、バトルを展開しているのを、優雅にシャンパン片手にこのボリバージュのあたりのねマンションから、そしてコンドミニアムホテルからね、いっぱい見てるわけですから、これが本当に現代のコロシアムっていうんですかね、モナコのやっぱりモナコたるグランプリですね。このガードレールに囲まれたこのコロシアムの中で、さあこの鈴木亜久里も今現在戦っているわけであります。鈴木亜久里は現在12位、現在12番手を走行中、コマスとそしてブーセン、このリジェルノーの2人に挟まれている形でありますが、鈴木亜久里とこのコマスの差はもうほとんどないという感じであります。さあしかしこのカメラでどうでしょう、捉えられますでしょうか。ちょっと前がご覧のような差であります。前がコマス、そしてその後ろが鈴木亜久里。依然としてこの2人のバトルは続いて、カペリが横になってます。カペリのマシンが傾いている。カペリが止まってしまっている。これはすごいところ、ラスカスの手前、ご覧のように完全にマシンが乗り上げた。さあここからピットロードの裏側からラスカスに向かうところで、ここでスピンしてタイヤがロック。で後ろからドンですか。さあここからこの衝撃はいかなるもんでしょうか。ここでグーンと上に持ち上がってしまいました。イワン・カペリが止まっています。カーナンバー28番。さあこれはちょっととんでもないところに止まってますけれども、28番のマシンが今ようやく下ろされました。イワン・カペリが止まりました。ジャンガレジも止まりました。フェラーリまた2台が消えます。クラウディオ・ロンバルディまたも2台がいなくなります。サンマリノに続いてこのレースもフェラーリ2台ともリタイア。F1 Grand Prix in Monaco。 さあレースの方は66周目に入りました。レースは66周目、あと13周というところ。このレースは78周で行われます。 259.584 キロ。エルミタージを駆け上っていった。さあやはり
てのパワー差が少し出てくるのか。ウィリアムズ・ルノーが現在トップ、そして3番手、その間にセナがいるわけでありますが、現在トップのナイジェル・マンセルがこのままトップでゴールにしますと、今宮さん、ルノーエンジンはモナコで初勝利ということになるんですね、これ。そういうことなんですよね。これちょっと意外な感じなんですが、意外なんですよね。ですからね、そういう意味で本当に16分の1であるし、6連勝目であるんですけれども、大きく歴史的に言えばね、ルノーにとっては初勝利なんですよね。ですからこの16戦中の一つのモナコなんですが、先ほどあったように一つで何勝分の重みという意味で言えばね、ルノーにすれば何としてもここを制覇したいんですよね。なるほどね。やっぱり16戦ある F1 の中でも、もう本当に超目玉のルノーにとってはね、それだけにこの、投入したエンジンが RS4 ではなくて予選でも RS3C を使った勝ちに来た、そうですね、そんな雰囲気も何か見て取れますね。勝ちに来た。でも実際 RS3C でも、もう万全の少なくともマンセルに関して言えばもう本当パーフェクトで来てますからね。そうですね。さあリカルド・パトレーゼ、現在は3番手、現在は1-3の体制であります。カーナンバー5番、このナイジェル・マンセル、一体このマンセルを止めるマシンは現れるんでありましょうか。前人未到の開幕5連勝。さあもうジャック・ブラバム、ジム・クラークの5連勝の記録にも並んでいます。これではいどうぞ。パペリなんですが、スピンの前にですね、どっか壁に当たってるようですね。でステアリング系をちょっと痛めてるようで、それがステアリングロッドがなんだかちょっとはっきりはしないんですけど、それでコントロールできなかったっていうことをチームメンバーに言ってるようですね。その前にもうすでにどっかにぶつかっていたということなんですか。その画面ではその場面は出なかったですけども、やはりその辺の機械的なもんから、なるほどね。宮部さん、今英語で喋りますんで。はい。The last before I touch a little bit the guardrail after the thunderbolt, after the corner before the pit straight here, and the front tires on the right was already bent. The tire and the steering, and the lap after at the last cast corner, the car just slided the rear, and unfortunately I made a spin and the car just jumped over the tires, so I was unable to restart again. なるほどね。やはりそうですね。右フロントぶつけしたみたいで、それでぶつけて、それがカーブに上がっちゃって持ち上がっちゃったんですね。先に上がって、それでスピンして、もうコントロールできなくなった。そうですか。いずれにしてもこのイワン・パペリの、このレースは終わってしまった表情でありましたけれども、そういったちょっとしたこの縁石に乗り上げる、そういったところがもう即このリタイアにつながってしまう、このモナコの怖さがまた一つ出たところでもあります。 F1 Grand Prix in Monaco。 ナイジェル・マンセルは69周目にどうやら今入りました。ナイジェル・マンセルは69周目。さあ残りがあと10周ということになります。残りあと10周、ナイジェル・マンセル、このままナイジェル・マンセル行くんでしょうか。リカルド・パトレーゼは懸命にこの、ベネトンを抑え込んでいます。ナイジェル・マンセルは現在26勝です。ニキ・ラウダ、ジム・クラークを抜いて単独歴代4位であります。勝てば27勝、母国イギリスのジャッキー・スチュアートに並ぶということになります。今宮さん、マンセルにとってみればイギリスでジャッキー・スチュワートと並んでナンバーワンの勝ち星を得るという、ことにもなるわけですよね。そして、もうね、念願といいますか、悲願といいますか、ワールドチャンピオンのタイトルですよね。20勝以上上げてまだチャンピオンになっていないのはこのナイジェル・マンセルだけということですからね。なんていうんですかね、やっぱり塗り替えなければいけないですからね。このモナコを制して、やっぱりその確実なねワールドチャンピオンへのその資格というと変ですけれども、やっぱりモナコに勝ってないマンセルがモナコに勝つということがね、なんかワールドチャンピオンへのその条件みたいな気がしてならないんですけどね。なるほど。もしここで勝つようなことがあれば、
その条件も一つまたクリアしていく、でやっぱりここで本当にもう独走できるマシンですけれどもね、確実に勝ちを1時間50分以上の長いゲームで確実に取るというね、やっぱり本当プレッシャーとの戦いだと思うんですよ、今日のゲームはね。なるほどね。車は速いわけですけれども、ミスしちゃいけない、もうそのなんていうんですかね、自分のプレッシャーとの戦い、それが僕はワールドチャンピオンの戦いにこうシミュレートできるような気がするんですよね。とにかくもうあとちょっとのところでいつもこのワールドチャンピオンが手の中からすり抜けていったマンセル、ですからモナコはあとちょっとのところでっていうのは絶対通用しないわけですからね、あとちょっと、あとあそこでっていうのはね、絶対もうそれで一瞬に終わるわけですから、ですからそれがワールドチャンピオンへのね、一つの資格といいますかね、道につながるんじゃないかと気がしてならないんですよね。そうですか。まあその条件をこのレッド5、ナイジェル・マンセルは何かこう満たしていきそうな、そんな雰囲気に後半なってまいりました。ですからすごいプレッシャーあるんでしょうけれども、それを周りからのね、もういつ負けるんだみたいなね、いつ止まるんだみたいな、こうあるわけじゃないですか、今全世界中からね。そうですよね。それをやっぱりどんなに嫌われようと、もう一つ一つ勝っていくというね、それはものすごく強い意志の力ですよね。そうですね。そしてそれを追うこのアイルトン・セナもこのマンセルがどこで止まってくれるのかということをもう考えて、そして自分がどこでストップをかけるのか、このモナコがそのセナにとってみればそのストップをかける一つの大きな、味方になるコースだったんじゃないかと思うんですが、でもモナコで初めてウィリアムズのマンセルの後ろ姿にくっついて走ったっていう感じですからね。そうですよね。ようやく後ろ姿が少し見て取れた、それだけがこのモナコのお組み上げなんでしょうか。このアイルトン・セナ、それでは何かあまりにも悲しすぎるような気がしますが、しかしアイルトン・セナとナイジェル・マンセルとの差は28秒というあまりにも大きな差が開いています。アイルトン・セナ依然として2番手です。ナイジェル・マンセルが逃げます。すでに71周に入っています。71周目に入っています。そしてリカルド・マトレーゼは依然としてこのシューマッハを抑え込んでいます。本当にこのウィリアムズ・ルノーの安定性は抜群なものがあります。南アフリカではコーチでも大丈夫でした。メキシコのバンピーナサーキットもアクティブサスは耐えました。そしてブラジルでも、そしてスペインのウェットコースも耐えました。サンマリノの高所も耐えました。暑さの中でも耐え抜きました。そしてこの初めてのストリートサーキット、このモナコでも完全なアドバンテージをウィリアムズは保っています。三宅さん、そのウィリアムズなんですが、ちょっと保守騒がしいですね。タイヤ用意してますね。ウィリアムズがですか？そうですか。ご覧のように何が起こっているんでしょうか。もうタイヤウォーマーも外してますね。そうですね。これはどちらだ？マンセルだ。ナイジェル・マンセルがピットイン。ナイジェル・マンセルがピットインです。何が起こったのか。ナイジェル・マンセルタイヤ交換だけか。ナイジェル・マンセルがなんとピットイン。さあその差は28秒でした。セナとの差は28秒でした。セナとの差が28秒。さあこのピットインアウトでどこまでセナは差を詰めてくるんでしょうか。ナイジェル・マンセルが今セナがストレート通過したんですけどね、どうでしょうか。画面は捉えておりません。インターの画面が捉えておりませんが、前に出ました。アイルトン・セナがついにナイジェル・マンセルの前に出た。ナイジェル・マンセルがついに2番手に下がった。何が起こったんでしょうか。マンセル、何がタイヤに起こったのか。ナイジェル・マンセル、ここに来て72周目に来てタイヤ交換。アイルトン・セナがついに先頭に立ちました。いやー、今宮さん、こんなことがあるんですね。ロンデニスの表情、何を思うか。今目の前でね、2つチャンスが、ナイジェル・マンセルがなんとピットイン。ナイジェル・マンセルがピットイン、タイヤ交換をして出ていきました。アドバンテージは28秒ありましたが、それをかわして 1.8 秒、今度はこのアイルトン・セナが先頭に躍り出ています。かすかですけどね。さあ、あとはセナがこのアドバンテージをあと7周耐えきれるかどうか。さあアイルトン・セナ、その後ろからはナイジェル・マンセル。このモナコグランプリ最後の最後で思わぬドラマが待っていました。条件とすればセナはですね、オープニングが何回も言いましたように苦しいですけれども、今マシンも非常に軽い状況になってきてますから、もう残りわずかですからね、そういう意味ではセナにとってもですね、十分やり合える可能性というのはそこにあると思いますよね。おそらくマクラーレンはもうこのままタイヤ交換なしでいくでしょう。さあもうナイジェル・マンセルはこのセナを抜く以外ありません。このコースの中でアイルトン・セナを抜くしかありませんが、さあこの差があります。話したんですけれど、そういうに問題があるというだ
が起こったのかわからないですか。今のところちょっとわかんないですが、左リアですか。はい、左リアに何か問題を抱えた。あ、左リア、アップライトが当たって削れてます。中が削れてる。じゃあどっかで接触があったんですか。違います。だからですね、アップライトが削れてる。アップライトとですね、ホイールが接触してたか、その間に何かを噛んでたかですね。見えますか。こちらに映像がねまだ届いてないんですよ。どうでしょうか。海軍が言ってたのはおそらくね、ブレーキキャリパーとホイールとの間にタイヤカスだとかその他が入ってホイールの内側を削ったということが考えられますね。なるほど、それは思いもよらないアクシデントでした。しかし今マンセルの前にはセナとマンセルの間に遅い車が一台でも入ってないようです。そうですね、先ほど1台かわしてもうそれでもう目の前はマンセルの目の前はセナだけですね。はい、さあマンセルとセナの差が現在先ほどのラップで5秒1ですが、さあこのラップでどのぐらいに変わっているか。さあ74周目に入りました。マンセル22秒、1分22秒974、ファステストラップ、マンセルファステストラップ。さあ怒ったマンセル、アイルトン・セナをここから追い上げるか。前人未到の開幕6連勝が今目の前からスーッと遠ざかっていった。ついに連勝が止まるのか。マクラーレン・ホンダがここでやはりモナコで、アイルトン・セナはやはりこのモナコ、運命の女神はこのモナコでやはりセナに笑いかけるのか。3連覇しているアイルトン・セナが4連覇目前、しかし後ろからとんでもない速さでナイジェル・マンセルが飛んできています。1分22秒974。マンセルはフレッシュタイヤですからね。セナとの、ラップタイム差がコンマ8秒、あと5周あればどうでしょう、ギリギリというところ、非常に難しい、これは最後の戦いになりそうだ。ただ抜けないですからね。そうですよ、抜きどころがないですからね。セナは抜かせませんよ、あと2ラップですから。いくらマンセルのがパフォーマンスあってもですね、抜くポイントがないわけですからね、抑え込むというね、ものすごいファイナルラップになるかもしれませんよね。さあナイジェル・マンセル27勝も開幕6連勝もルノーのこのモナコグランプリ初勝利も全てなくなってしまうんでしょうか。すぐついちゃうと思いますけどね、この勢いですと。さあこの勢いです、この速さです。なんと1分21秒598、なんというタイムか。宮家さん、先ほどのですね、ホイール確かに削れてるんですけど、アップライトの間に何か噛んでパンク、圧は抜けてないんですね。パンクはしてないんですね。ですからドライバー判断、エンジニア判断、ちょっと難しいところですね。そうなんですね。しかしこの時点で、ピットインすればこうなってしまうことはおそらく計算に入っていたでしょうが、あるいは28秒のアドバンテージがあればもう1回前で戻れるという計算がマンセルにあったんでしょうか。その辺は非常に難しいところであります。さあしかし1分21秒598、信じられないタイムをマンセルが叩き出しています。予選のラップも1分19秒台というのに、この時期に1分21秒598。さあナイジェル・マンセルがまたアイルトン・セナの後ろに忍び寄ってきた。ナイジェル・マンセルが来た、これまで目の前に走ったマシンがありません。アイルトン・セナが初めてこのナイジェル・マンセルの前に躍り出ています。さあウィリアムズ城の前に初めてマクラーレン・ホンダが走っている。マクラーレン・ホンダ、なんとしてもここは抑えなきゃいけない。さあマンセルが後ろについた、マンセルが入った、ストレート、ホームストレートを駆け抜けていく。ここは抑え込む。でも加速がいい。さあそしてまたエルミターが行くのか、抑えるセナ、76周目、すごいバトルです。これはモナコグランプリ史上に残るバトルになるかもしれません。50回記念ですね。素晴らしいレースになっているメモリアルレース。この50回目のレースはすごいバトル。76周目、アイルトン・セナとナイジェル・マンセルのすごいバトルです。さあマンセルが行く。1分21秒台という信じられないタイムを刻みながらナイジェル・マンセルがセナの後ろ。しかしセナは抑えます。さあそしてここが問題だ。ここも抜きどころ。試験の手前で大丈夫かセナ。さあしかし抑え込む。ここのスピードはホンダは速いぞ。ここの最高スピードはホンダの方が上回っています。マクラーレン・ホンダの方が上、ルノーよりも上です。さあ問題はこの辺り。低速コーナーを打っています。ホンダの方もですね、ボタンを押せというようなこと言ってますね。ボタンを押せ。オーバーテイクですね。オーバーテイク、多分使いつつってるんですね。もうあと2周です。さあしかし後ろ
ろに来ている、また来ている、またマンセルが行く、ラスカスです。これは外から行く、もうマンセルがどっからでも行ける、どのコーナーでも行く、どのコーナーでも行く。さあストレート、ここが問題だ、ここが問題だ。さあ77周目に入ります。77周目、あと2周です、あと2周です。さあどうか、ナイジェル・マンセルが後ろから、エルミタージュ、このパワーは、ここでのパワーはホンダが上か。ルノーエンジンも追いかける、ルノーももらってブルーフラッグが出ましたよね、ブルーフラッグが出ています。しかしあと2周、セナは絶対譲りません、譲るわけがない。さあここから下り坂、ここから下り坂、またブルーフラッグが振られている。完全にスピードでは、現在のスピード、フレッシュタイヤを履いたナイジェル・マンセルは完全にセナよりもスピードは上。しかしモナコでは抜かせません。アイルトン・セナ、目の前にあるこの勝利のチャンスをセナがみすみす逃すわけがありません。さあトンネルの中に入っていった。さあ後ろについたマンセル、マンセル後ろにつく。さあどうか、試験が待っているが、どうか、セナを抑えた、セナを抑えた、セナを抑えます。セナスライドしながら抑えていく。すごいレースです、すごいバトルです、すごいドッグファイトです。抜けないですね、抜けませない。レッドファイブが右に左に懸命にプレッシャーをかけますが、抜けない、抜けない。セナが行く、セナが抑える。さあファーステスト最後のファイナルラップが近づいてくる。最後のラップだ。ほとんどもうホイールとウィンがくっつかんばかりに、ナイジェル・マンセルがまた外から行く。ラスカスを抜けた、ラスカスを抜けた。これから78周目、これから78周目、すごいレースになりました、すごいレースになりました。さあファイナルラップ、泣いても笑ってもこれが最後のラップ、78周目に入ります、78周目に入ります。さあ 259.584km、 この戦いの果てには一体何が待っているんでしょうか。アイルトン・セナとそしてナイジェル・マンセルの差はこれだけ、たったこれだけ。信じられないようなすごいレースになりました。さあ駆け下りていくアイルトン・セナ、アイルトン・セナ念願の今シーズン初勝利か。ナイジェル・マンセルの開幕6連勝も、そしてルノーエンジンの初勝利も、モナコでの悲願のマンセルの初勝利もここで消えてしまうんでしょうか。さあ接触しない限り抜けないですね。これはちょっと無理のような感じがしますが、さあ最後のチャンスだ、最後のチャンス、高速コーナーどうか。抜かせないセナ、抜かせない。抑えちゃいますね。ナイジェル・マンセル、勝利の灯火が向こうでかすかに揺れて今にも消えそうです。さあ試験を抜けていったアイルトン・セナ、やはりモナコでは強いのか。4連覇目前、アイルトン・セナ4連覇目前。このモナコの4連覇というよりも、この勝利はマクラーレンホンダにとっては大きな意味があります。さあこれからラスカスに入る、ご覧の差、どんなにしても抜けない。ここはモナコ・モンテカルロ、絶対に抜けない。さあここでかわして最後の直線、最後の直線。さあしかしここからの立ち上がりはホンダは速いぞ、ここからの立ち上がりホンダは速い。後ろからマンセルどうか、これやばい。アイルトン・セナ逃げ切った、アイルトン・セナを抑え切った。今シーズン初勝利、ナイジェル・マンセルの開幕6連勝もなし。セナのエンジンから煙が出ました。ナイジェル・マンセルの勝利はなし。そしてアイルトン・セナのエンジンの後ろから、車の後ろから煙。最後の最後、ギリギリいっぱいのところで、ギリギリいっぱいのところまで、このマクラーレンホンダのマシンは我慢しました。ナイジェル・マンセルの開幕6連勝も、ルノーエンジンのこのモナコ初勝利も、マンセルのモナコ初勝利も何もかも消えました。勝てませんね、マンセル。ナイジェル・マンセルどうしても、ルノーエンジンどうしてもこのモナコで勝てない。そしてアイルトン・セナ、このモナコグランプリ4連勝です。宮家さん、はい、ホンダのスタッフ泣いてますね。泣いてますか、はい、そうです。本当に辛いシーズン。1981年以来、マクラーレンホンダ、マクラーレンチームは最悪の序盤戦を送ってきたわけであります。5戦して未勝利でした。しかしこの6戦目、ついにホンダエンジンがルノーエンジンを抑えた。マクラーレンホンダがウィリアムズ・ルノーを抑えました。そして2位がマンセル、3位のパトレーゼ、結局最後までシューマッハを抑え切りました。そしてベンチュリー・ガショーが6位8ポイント、そして鈴木亜久里11位完走。結局数えてみますと完走は12台というサバイバルレースでした。いやー、しかし今宮さん、すごいレースでしたね。いや、やっぱりね、50回記念伝説といいますかね、すごいレースでしたよね。と言いますのも、やはり歴
史的におそらくこれからですね、やっぱり92年という年は、ウィリアムズの方が本当にマンセルが強かった、開幕からずっと強かった年、そういう形で始まった年にモナコグランプリここ第6戦でですね、ついに止まった。しかも止めるべき人がアイルトン・セナがここモナコでね、止めたという意味で、50回記念伝説になると思いますよね。すごいレースでした。津川さん、どんな感想ですか？いやもうすごいレースでしたよね。本当にもう汗かいちゃいました。本当ですよね。それで優勝したセナとかマンセルばかりじゃなくて、パトレース、シューマッハ、リタイアしたアリシンもすごいレース見せてくれましたね。興奮しちゃいましたよ、本当に。本当に最後はもう手に汗握るというね、これぞレースという感じのレースをね、2人が見せてくれました。解説は今宮純さんと津川哲夫さんでした。どうもありがとうございました。さあ、このモナコグランプリ2時間に及ぶ長いレース、壮絶なバトルになりました。結局マンセルそしてセナの2人の勝敗を分けたのはわずかにコンマ215秒というタイムでした。My whole best wasn't good enough even to match Masso's lap time, and I would say that as far as Monte Carlo is concerned, I use all the experience I have learned here over all those years that I managed to finish the races, learning how the situation changed throughout the race here. And I use my equipment to the best possibilities, but I think, of course, without Mansell stopping for tires, we would never come any closer to a victory. But it was exciting, but very difficult, because he was several seconds faster than me for every lap, and I had no grip to put the power down, so it was like on ice driving around. And fortunately, I think we were only 3 or 4 laps that way. Yeah, I mean, you have the race under control for 7/8 of the distance, and then you pick up a puncher. That's Monte Carlo for you. And then you have to drive 10 to 11 tenths, and I think we're both driving way over the limit on the last 6 laps. I mean, I must compliment Ayrton, because he pretty well second-guessed every move I tried to do, and he was very fair. I mean, he's entitled to do what he did, and I think he drove fantastic, and that's why he won the race, and I came a close second.